俺の名前はニッシー。東京で暮らすただただ平凡な社会人だ。今日はバンドメンバーと会う約束だったのだが、そんな俺に突然襲った悲劇。その時の俺はこんな未来が待っているなんて知る由もなかった。え？突然世界が終わった。これはお前の物語だ。どれくらいの月日が流れただろうか。ここはあれ、海？あれ？あの看板何？キャンプ場？とりあえず行ってみようか。誰かいねえかな。行ってみるか。え？あれは？服？マジで？今一番欲しいアイテムなんだけど。マジで神様ありがとう。とりあえずどうすっかな。なんもねえしな。俺はこれからどうすんだろう、マジで。とりあえず野宿するか。ああ、おやすみなさい。おはよう。つって誰もいないんだけどね。っていうか、この世界に生き残りいんの俺だけ？もしかして。おいマジかよ、腹減った。やめよう。もうちょっとポジティブに考えよう。これはソロキャンだ。ソロキャンって思うことにしよう。そうだ、ソロキャン。人類一人のソロキャン。そう思うことにしよう。つってもな、なんもねえんだよな。たまたま服は手に入ったけど、なんだかな。なんか音聞こえるな。なんじゃあいつは。マジかよ。どうする？俺やるしかねえか。復活！でも俺が本当にあいつに勝てるのか。どうすればいい？西よ呪文を使うのじゃ。なんだこれ。呪文じゃ。お前バカ面してねえで早く呪文を使うのじゃ。ほはあじゃねえよ、呪文を使え言うとんや。
早くするのじゃぞ。考えてもしょうがない。一か八かってみるか。俺は呪文を使える。俺は呪文を使える。俺は呪文を使える。食らいやがれ、ライデン。倒したのか。俺の旅はこっから続いていくのか。険しいソロキャンプの道になりそうだな。でもやるしかねえ。とりあえずまずは生きてるやつを探して仲間を見つけよう。いかがだったでしょうか。ニッシーのソロキャンプ、これからどうなっていくのか、本人の私が一番分かっておりません。ただ一つ言えるのは、僕のことを嫌いになってもバンドメンバーのことは嫌いにならないでください。そう思わせてくれたのは前田敦子、あなたでした。